皆さんこんにちは、エフェボーチャンネルです。いつもエフェボーへの投稿、エフェボーチャンネルのご視聴誠にありがとうございます。さて今回もエフェボーおじさんのサブボード構築第3弾ということでね、前回取り外したエフェクターをですね、セクションごとループごとにねちょっとまとめて解説していきたいと思います。まずなんといってもね歪みセクションですけども、前回に引き続いて LS2 でね、AB、モードっていうんですかね、こちらで2台の歪みを制御すると、そこに、ディレイも加えるという形ですね。それからクリーンの方は、グライコーとそれからダイナコンプですね、そして、コーラスも、全体にかけると、そして、ブースターには TSK の、ペボーオリジナルの、歪みの方で、ブーストすると、そして、全体には、リバーブ、今回初登場のミニリバーブ、を使うという形で、あとはボリュームペダルが入るかなというところですけども、こちらで組んでいきたいと思います。お楽しみに。ありがとうございました。